では天気をお伝えします。道内は夏と秋がせめぎ合う季節を迎えてますね、はい、ちょうど季節の変わり目で今日も日差しの強さって夏を感じられましたが、風がちょっと秋っぽく感じましたね、爽やかな風ですもんね、はい、そして秋になりますと1日の気温変化も出てきます。札幌は最低気温 19.6 度、最高気温が 25.9 度、そして道内最も暑くなったのが浦幌町太平洋側ですね、 29.5 度まで上がりまして、まだまだ暑いですね、はい、そして明日なんですが、明日は今朝よりもさらにひんやり、日中は今日よりもさらに暑くとなりそうなので、今日は時間ごとの明日の札幌の気温変化見ていきたいと思います。日の出は午前5時5分、そして午前6時15度と肌寒くなりそうで、ひんやりしますね、はい、そして寝冷えにも気をつけてください。そして8時から10時が快適タイム、ただ10時を過ぎますと24度超えてきますので暑くなりそうです。そして明日の暑さ、今日とちょっと違って蒸し暑くなってきそうなんですね。そして夜になりますと気温の変化は少し横ばいで、4時以降は快適となりそうです、うん、日中は半袖が良さそうですね。そうですね、そして早朝とか、あとは夜遅くなったら羽織物があると良さそうです。まあ、札幌オータムフェストも始まっていますが、この出かける時間帯によって体感も参考にしてみてください。では明日札幌10区の予報を見ていきます。札幌オータムフェスト初日から賑やかになってますね、はい、そして明日もお祭り日和となりそうです。明日の10区の予報を見ていきます。朝はよく晴れそうです。午後になりますと雲が広がってきますが、天気の大きな崩れはなさそうです。最高気温は今日よりも2度ぐらい高く、中央区では27度の予想です。今の函館の様子です。函館も綺麗に夜景が見えてますね、はい、そして函館も道南最大のグルメイベントありまして、グルメサーカス、この土曜日日曜日と行われます、食欲の秋ですね。そうですよね。そして土曜日曜のポイント見ていきますと、爽やかな空気なので空気も美味しく感じられそうです。ただ土曜日全道的にも冷え込みは強くなりそうです。日曜日山ではにわか雨がありそうで、大雪山系ちょうど紅葉が見頃になってきているんですが、山のレジャーはにわか雨に注意してください。気温そしてマークでも見ていきたいと思うんですが、土曜日曜ともに晴れマーク、ただ日曜日山沿いではにわか雨がありそうです。朝は内陸の町10度以下まで下がるところもありますので、気温変化には注意をしてください。この週末はお出かけしやすそうな天気ですね、はい、そうなんです。道内各地秋のイベントや祭りなども行われるんですが、お出かけしやすくなりそうです。特に日曜日はちょっと暑さが優勢となりますので、まだまだ熱中症気をつけてください。そして次の雨は来週水曜日午前中ににわか雨がありそうです。来週後半になりますとお天気は下り坂に向かいまして、暑さからも解放されますし、次の3連休今のところ雨予報なので、ちょっと行楽とか今週末に一旦楽しんでおくのがいいかもしれませんね。そうですね、貴重な週末かもしれませんね、うん、はい、そしてこの週末も衣替えとか季節の準備も進めてください。全道の週間予報です。全道的にも週明けにかけて晴れそうです。そして火曜日の夜から水曜日にかけてはにわか雨となりそうです。来週にかけて平年に比べると気温の高い日は多くなりますが、1日の気温変化は大きくなりそうです。太平洋側と道東を見ていきます。こちらは残暑が続きまして、特に帯広日曜日は30度、来週も30度近くまで上がる日がありそうです。雨が降るのは道南で周期的に雨となりそうです。ただ作物や花にとっては周期的な天気のリズムは良さそうです。いい週末お過ごしください。